2015年5月15日、円安などの影響で、昨年1年間の訪日韓国人観光客は、2007年以降で最大となり、今年もその勢いが続いている。そうした中、韓国のインターネット掲示板に、日本旅行、大阪 VS 東京と題したスレッドが立ち、日本好きのネットユーザーのコメントが飛び交っている。スレッド主は、初めての日本旅行を考えているようで、東京と大阪の他にも、おすすめの観光地があれば教えてほしいと意見を求めている。これを受け、韓国のネットユーザーからは、様々なコメントが寄せられた。以下はその一部。大阪の方が安いしお得。福岡もいいよ。日本が初めてなら断然、大阪。大阪は、京都にも近いからおすすめ。旅行のコンセプトにもよるけど、買い物や大都会が好きなら東京、韓国のような雰囲気やグルメを楽しむなら大阪かな。大阪は釜山で、東京はソウルって感じだね。どっちかって言えば大阪だけど、私は札幌に1票。絶対ではないけど、男性は遺跡やグルメが多い大阪、女性は洗練されたショップやカフェが多い東京に行く傾向があるね。